やっぱりですね、その抗酸化作用というのが関係するようで、尿酸というのはある程度の高さを保っておくというのがいいということが言えるのかなというふうに思います。こんにちは、ステラメディクス代表獣医師でジャーナリスト星吉孝と申します。ステラチャンネルは論文やニュースなどから皆様に広く知っていただきたい情報を選び、科学と理系の視点から動画としてお伝えするチャンネルです。よろしければチャンネル登録をお願いいたします。また評価ボタン、コメントもお寄せいただけましたら幸いです。前回は動画が200本を超えたという、そういう節目を受けまして、動画を振り返りながら金沢の街を歩くというそういう企画をやっています。金沢の、いろんな風景を動画に収めることができて、東茶屋街であるとか近江町市場、また香林坊、21世紀美術館、あと兼六園、いやいや兼六園は遠くから見ただけですけれども、その他浅野川、犀川とかですね、いろんな風景を収めることができて、これは医療とか健康とか、そういうチャンネルではありますけれども、ちょっとそういう変わった、動画も撮れればなというふうに思っていますので、ちょっと変わったことができて、ぜひ見ていただければなというふうに思っています。東京に戻ってきまして、改めて健康医療の話題について考えてみたいと思います。今日は尿酸値についてです。2021年に日本の複数の医療機関が研究報告したものになっていまして、尿酸値はですね、どれくらいの範囲が一番いいのかっていうのを検証したものになっています。その尿酸値を下げることの意味っていうのは今まで意外と賛否両論がありました。というのは、尿酸というのはよく知られるように痛風の原因になります。痛風というのは体の中でその尿酸というものが結晶を作ってしまって、それで関節などが痛むという、そういう症状を起こす病気です。よく起こるのは足のつま先がですね、痛むっていうのが痛風の典型的な症状になっていますけれども、一方でその尿酸というのは体にいい効果があるということも知られています。それはですね、強力なフリーラジカルスカベンジャーという、そういうものだということが知られていまして、フリーラジカルっていうのは活性酸素と言いまして、酸素っていうのは体にエネルギー源を作り出すためには欠かせないものとして有益な面がある反面で、体の中で様々なものに反応してしまうということで、 DNA だとかタンパク質とかの性質を変えてしまって、それが思わぬ悪い影響を及ぼすことがあるということが心配されているところがありました。それでがんの原因になったり心血管疾患につながるということもありえますので、尿酸がですね、実はそのフリースラジカルというのをスカベンジャーっていうんです。スカベンジャーというのは掃除屋という意味ですけれども、活性酸素を抑えるような効果があるということが分かっていますので、その尿酸値を下げるとですね、その尿酸の好ましい効果までなくなってしまうんじゃないかということが心配されていまして、そのために尿酸は本当に下げるといいのかというのが議論になってきました。2020年までの研究報告で、その研究グループは薬を使った研究から尿酸値を抑えると脂肪、心血管疾患、腎疾患というのを複合したそのリスク、そのどれかが起こるとそのリスクが高まったというふうに判定されるような指標で見たときに、尿酸を下げるとリスクが下げられるということを証明しまして報告をしています。一方でですね、その内訳を見ますと、そのさまざまなリスク要因っていうのをまとめてリスクを見てるんですけど、内訳を見ると実は下げられた、統計学的優位さを持って下げられたのは腎疾患、腎臓の機能が低下するということだけであるということも分かりまして、尿酸値を下げることでどうやら腎臓を守られるようだという、そういう報告をしていました。じゃあですね、その心血管だとか脂肪とかが、じゃあ尿酸値を下げたからといって統計学的優位さを持って下がるというわけではなかったわけでして、じゃあ尿酸値、じゃあどれくらいが一番いいんだろうかということで、改めて分析したというのが今回の研究になっています。で、今回の研究では尿酸値というのは 7mg パーデシリットルというのを基準にしまして、それよりも
高くなると尿酸値が高いというふうに判断されるんですけれども、今回の研究は5から6っていうのを基準にして4よりも低い、4から5、あと6から7、7よりも高いっていうことで、まあ5つの区分でですね、その複合的なリスク、脂肪、神経管疾患、腎疾患ですね、それのリスクがどう変化するかというのを見ています。まあ、その結果、結論としては尿酸値は低くても高くてもその薬で下げる分には良くないという、まあ、そういう結果になりまして、5から6が一番いいというそういう結果になっていました。実際に具体的に見ますと、4よりも低い場合はリスクが 101% 高まるという結果、4から5の時は 112% 上昇するという結果、また6から7の時は 142% 上昇するという結果、7よりも上回る場合は 373% 上昇するという結果です。まあ、これを見ますと尿酸値がその7を超える、いわゆる一般的な基準で尿酸値が高いと言われる基準になってくると、まあ、リスクが大幅に高まるわけですけれども、それよりも低い段階でもその5から6よりもやや高い人もリスクは高まっていまして、まあ、さらに言うとその低い人もですね、リスクが 100% 以上高まる、要は2倍以上になっているということになっていますので、実はこの結果はですね、その薬を使っているグループだけでこういう低くなってもリスクが高まるという結果が見られたんですけれども、その薬で下げる場合にはその尿酸値を下げすぎないようにすべきだと、まあ、そういうことを研究グループは結論で述べています。腎臓にとってこの尿酸値が高まることは悪いということなわけですけれども、もともと腎臓の機能が悪い人も同じような傾向がありまして、まあ、とにかく尿酸値は下げすぎ要注意というそういう結果です。またその薬を使ってない人たちにはこのような尿酸が低いとリスクが高まるというのが統計学的に優位に現れることはありませんでしたので、薬を使っている人で要注意ということが今回の結果からは言えるということになりました。まあ、いずれにしても尿酸はですね、どうやら 5,6 ぐらいの、あたりが良さそうということになりまして、尿酸はもともと下げていいのかどうなのかという議論がありましたけれども、まあ、やっぱりですね、その抗酸化作用というのが関係するようで、尿酸というのはある程度の高さを保っておくというのがいいということが言えるのかなというふうに思います。今回の研究3点でまとめるとしますと、尿酸というのは高くても低くても体にとって良くはないということです。そして尿酸値の適切な数値というのは5から6ミリグラムパーデシリットルあたりだということです。でまたこの尿酸値が低くてもリスクが高まるというのは薬を使って尿酸を下げた場合になっていまして、どうやらその薬での治療では尿酸値の下げすぎに注意ということが言えそうだということになります。まあ、ということで尿酸というのは身近な検査値だと思います。こう食べるものでも尿酸が上がりやすいとか、そういうことがよく言われますけれども、今回の研究参考にしましてその尿酸の値と付き合うということがいいのかなと思います。というわけで今日は尿酸値の適切な値範囲についての動画をお届けしました。日々動画を公開しておりますので、よろしければチャンネル登録をお願いいたします。また皆様の声が参考になりますので、高評価低評価いずれでも構いませんので、評価ボタンを押していただけますと幸いです。こんな動画をやってほしいなどコメントもお気軽に残していただけますと嬉しく思います。ありがとうございます。ニュースの裏側を科学や理系の視点から一歩深掘りするような動画や、新しい知識をヒントに明日の生活に役に立つような動画で継続的に更新していきたいと思います。よろしければチャンネル登録をお願いします。ヒントになったとか、これは役に立つなと思っていただけたならば、よろしければ高評価ボタンもお願いします。